に。あ、動画ですか。え、言ってよ。吉本グッズはこちらです。じゃーん、吉本芸人のチケットホルダーです。さあ、結構種類があるんですね。まあ、千鳥さんとかね、こういう感じ。あ、めっちゃいい。ここにね、今日見に行ったチケットとかね、いろいろ入れて、お笑いだけじゃなくてもね、いっぱい入れれます。ゆりやんとかもね。あ、かわいい。あ、なるほどね。ここにマスクを入れたり。あ、これめっちゃいい。この小袋に分けてないマスクって家にあるじゃないですか、こう大量にね。それさっさっと取って綺麗なのを持っていくから、旅行の時とかにすごいいいですよね。で、それこそそのホテルのチケットとかも入れれるし、こうやって遊べるし。これもインスタ映えですね。ちょっと全部開いていきましょうか。ミキね、亜生、昴生っていっぱい言い合ってます。いい合いデザインで、ちょっとおしゃれですね。アキナさん、すシンプルにね。あの、チケットにね、ファンの方ね、サインしてくださいとかね、たまに言ってくださる方いらっしゃるんですけど、それでね、あの、山名さんにもらったやつこっちとかね、秋山さんのこっちとかできるかもしれないですね。そしてひょっこりはん、うわ、かわいい。え、あ、透け感がある。ひょっこりはんめっちゃいいですね。あ、これだから、こうレシートとかを入れて、吉本のエンタメショップのレシート借りてきました。これぐらいかな、入れて物を入れれば、そこからひょっこりはんがひょっこりしてくれるっていう。はい、ひょっこりはん。これもね、和牛さんもおしゃれ。チケットホルダーと思えない。あ、いいですね。似てるなぁと。かっこいい、シックなデザインで選ぶもよし、そのね、推し芸人さんで選ぶもよしですね。これは、あ、BKB、 バイクさんだ。おしゃれすぎて分からへんかった。へえ、めっちゃいい。こうやっていっぱい入れて、あれ、なんか入ってるな。これなんやろ。あ、え、なにこのかわいい T シャツ。え、かわいい。さあ、ということでね、先日6月2日に行われました日向単独ライブ、アスパラパプリカズッキーニで発売したですね、オフィシャルグッズ、T シャツですね。私のデザインした T シャツなんですけれども、こちらが大好評で速完してしまったので追加発注されました。イエーイ。チケットホルダーを紹介させていただきました。他にもね、いろんな種類ありますので、皆さん好きなものぜひゲットしてみてください。そして日向グッズもね、またね、新しいものを作れるように頑張りますので、よろしくお願いいたします。これらの吉本のグッズはすべて吉本ネットショッピングも